名をさまじいこの水の貝な壺の恐ろしさ、とくと味わいながら死ね。先に地獄で待ってるぞ。彼が開かない。こっちもじゃ。パロム、ポロム。あんちゃん、ありがとう。お兄様ができたみたいで嬉しかったですわ。お前たち何を。あんたらをここで殺させやしない。テレス、セシュンさんにお願いします。行くぞ、パロム。パロム、ポロム。ブレイクで自らを石化するとは。待っておれ、エスナー。バカ者が。死ぬのはこの老いぼれでよかったろうに。こんな幼子が。弔い合戦じゃ。エンタープライズを出す。待っていろ、ゴルベーサ。やはり生きていたか、セシル。カイ、一体どういうつもりじゃ。ローザは無事なんだろうな。そんなに心配だ。ローザの命が惜しければトロイヤの土のクリスタルと引き換えだ。何？今日な手を。手に入れたらまた連絡に来る。いいか、必ずだ。ローザの身を案じるならな。貴様。目を覚ませ、カイ。話すことはそれだけだ。セシルだ。カイのやつ。トロイヤに向かおう。シド、火事を北西へ。
「
う